はい、こんにちは。今回はノックアウトされた後意識が戻らなかった悲劇の3試合を紹介いたします。WBC スーパーミドル級王者ナイジェル・ベンの7度目の防衛戦にジェラルド・マクラレンが挑戦いたしました。マクラレンは WBC 世界ミドル級王座を返上し、敵地のイギリスに乗り込んできたのですが、歴代ミドル級で最もハードパンチャーと言われており、初回いきなり強打が爆発しダウンを奪います。初回にダウンした王者ベンはタフな上にパンチ力があり、2ラウンドには回復し攻勢に出ます。マクラレンは左右のフックをダッキングや頭を振って防御するためか、ベンのパンチがたびたびマクラレンの後頭部に当たっており、さらにクリンチの時にもベンはマクラレンの後頭部を何回も殴るので、マクラレンはすでに脳内出血が始まっていたかもしれません。2度目のダウンを奪われたベンは回復し反撃を試み、またもや後頭部へパンチが当たってしまい、マクラレンは徐々に弱っていき、10ラウンドについに力尽きてしまうのです。試合後マクラレンは意識を失いましたが、医師の懸命な処置により一命を取り留めました。しかし半身不随となり、両目の失明、そして言語能力も奪われたのでした。マクラレンの妹リサさんは兄の介護に人生の大半を費やしました。対戦者であったベンは何度も病院を訪れましたが、リサさんに拒絶され、匿名で治療費の寄付をしたのでした。この悲劇の加害者のナイジェル・ベンを KO したクリス・ユーバンクも悲劇の加害者になりました。1991年9月クリス・ユーバンクはマイケル・ワトソンと WBO 世界スーパーミドル級王座を争いました。両者は3ヶ月前に激闘を繰り広げ、ユーバンクが僅差判定で勝利しましたが、再戦でも激闘になりました。ワトソンは前回の雪辱に燃え、序盤から積極的に攻撃し、連打でユーバンクを攻め立てました。ポイントで大きく劣勢に立たされたユーバンクは、第11ラウンドにダウンを喫しました。しかし、ユーバンクは起き上がると、起死回生の右アッパーでダウンを奪い、ワトソンはダウンの際、ロープに首を打ちつけ、深刻なダメージを受けました。続く第12ラウンド、ワトソンはすでに戦える状態ではなく、ユーバンクが一方的に連打を浴びせ、レフリーは試合をストップしました。
大逆転で2階級制覇を達成したユーバンクですが、喜びもつかの間でした。試合後、ワトソンが脳内出血により意識を失い病院に搬送されました。ワトソンは40日後奇跡的に意識を取り戻しましたが、大きな障害が残り引退を余儀なくされました。ワトソンの悲劇から24年半経過し、ユーバンクの息子クリス・ユーバンクジュニアが英国ミドル級王者ニック・ブラックウェルに挑戦しました。ユーバンクジュニアは2015年2月に WBA 世界ミドル級暫定王座に就いた実力者であります。対する英国ミドル級王者ブラックウェルは打ち合いが得意なファイターで、打たれても前進をやめない頑丈なボクサーです。試合は序盤からユーバンクジュニアがスピードとテクニックで翻弄し、コンビネーションパンチを絶えずヒットさせ、ブラックウェルが耐える展開が続きました。第8ラウンド、左目の視界が塞がったブラックウェルはめった打ちに遭いますが、タフでプライドの高いブラックウェルは倒れずに前進を続けました。試合は第10ラウンドも一方的な展開だったので、ドクターのチェックが入りストップとなりました。試合後、勝者がリングコールを受けている時、ブラックウェルは意識不明となり病院に運び込まれたのでした。入院したブラックウェルは約1週間ベッドに横たわった状態が続きましたが、意識を回復しました。そして公の場に姿を見せたのでした。そこでユーバンクジュニアとブラックウェルの試合に戻りますが、第8ラウンドが終わった時のユーバンクシニアの指示をお聞きください。この後、ユーバンクジュニアはボディ攻撃に切り替え、最悪の事態を免れたかもしれません。ユーバンクは当然、1991年の出来事、マイケル・ワトソンが試合後に生命の危機に陥り、大手術を受けることになったことを思い出したのでした。ワトソンが目を覚ましたのは、まさに奇跡だったのですが、医者は家族に辛い宣告をしました。脳の損傷によりワトソンの左半身は麻痺しており、今後話すことも立ち上がることもできないと家族に伝えたのです。事故から4ヶ月経った1992年1月本格的なリハビリが始まったものの、マイケルには生きる気力もなく、さらに妻は娘たちを連れて家を出て行きました。すべてを失ったマイケルでしたが、周りのサポートとともにリハビリに力を入れ出しました。事故から6年が経過した1997年についに自力で立ち上がることができ、2002年には少しではありますが自分の足で歩けるようになりました。そして2003年4月のロンドンマラソンにおける
募金活動のチームに抜擢されますが、なんとワトソンはマラソンのレースに自ら参加したのでした。1周 1700m の公園を歩くのに1時間以上かかっていたワトソンは、6日間かけてあと1キロのところまでようやくたどり着きました。するとそこにはなんとクリス・ユーバンクが立っていたのでした。この12年間ユーバンクは罪悪感からワトソンと会うことができず、ずっと悩んでいたのですが、ワトソンが戦っている姿を知り会うことを決断したのです。その後ワトソンと親友のレナード、ユーバンクの3人が並んでゴールにたどり着きました。ワトソンは6日と2時間27分18秒をかけてゴールしたのでした。